石田三成、加藤清正、福島正則、若き子飼いの将は賤ヶ岳の戦いで躍動した。勝家を倒した秀吉は信長の後継者であることを天下に知らしめる。信長の子信雄は秀吉の勢力拡大を止めるべく徳川家康と組み、秀吉に対して挙兵した。秀吉は優秀な子飼いたちを引き連れ、家康信雄連合軍と対峙した。この戦で天下が決まる。子飼いたちはそれぞれの決意を胸に決戦に臨んだ。理想の将、小牧長久手の戦い。利家、よう、わしのとこに来てくれたな。ああ、ようやく吹っ切れた。またお前と一緒に賭けてんだ、天下までな。それが死んだおじきに対する仁義だ。おじき切り捨てた俺は太平の世を作んなきゃなんねえ。おお、分かってる。一緒に天下まで上り詰めようや。秀吉様、利家殿はまだ勝家のことを思っております。おそばに置くのは危ういのでは。そういう男の支えが必要なんさ。柴田殿への思いを簡単に切り捨てる男じゃったらいらん。わしゃな、水成、天下のためなら何でもする。どんな非道も悪行も辞さん。人間としての情を捨てるんさ。そんな時、利家の存在はどえりゃあでげえ。あいつはどんなに偉うなっても情を捨てん。いつまでたっても柴田殿のことも忘れんじゃろ。それでええんじゃ。そんなやつがそばにおってくれるだけでわしはかろうじて人でいられる。秀吉様、三成たちの存在も大きいで。お前らの喧嘩見とるとなんちゅうか和むわ。まだ力不足かもしれませんが、精一杯秀吉様の孤独をお支えします。利家殿がいなくなっても秀吉様、そして秀吉様の天下を守り抜けるように。おお、頼りにしとるで。早速家康殿との戦いで太鼓を立ててくれや。三成、俺は別動隊に組み込まれた。そばにはいられないが、清正たちとうまくやれよ。お前はおねね様と同じようなセリフを。大丈夫だ、俺たちの力で家康を倒してみせる。ならいい。家康は一丸にならねば倒せぬ相手。くれぐれも気をつけるようにな。ああ、お前もな、義継。俺の志、バカには分からぬ。己の道を行くだけだ。
本体は小牧山城向けで進軍、別動隊で小畑城を奇襲じゃ。かかれ本陣はこの秀長にお任せを。うん、わしは本体を切る。別動隊の面々も軍を祈ってるぞ。つまらぬ敵だ。もう秀吉様のそばならばさすがに無知はすまん。別動隊が奇襲を仕掛けやすくなる。我ら奮戦せねば。俺も本体で戦うぜ。さてこの戦どうなることやら。せろ、俺は戦ってるか。この戦にも来ていたとは。雇われ軍師の二代目呼ばれて参上です。ま、気になってるご人もいるわね。こう、また一つ。この勢いで小牧山城まで進むじゃ。もっと手柄を上げる。目を狙う。おばた城は持つ。このまま奇襲を。別動隊の動きなどを見通しよ。逆にこちらから仕掛けよ。されている。義継が危うい。救援に向かわねば。義継はその時にこんな忠勝がいるだと。急げ、一刻の猶予もならん。砦を落とした敵の目を本体に向けられようが、あんまり時間はかけられんな。開門、楽しいのだよ。こともままならぬ。一度交代して立て直すよりあるまい。敵軍を果たす。つまらぬ敵だ。もう終わりか。こっちに引きつけるために手早く砦を落としちまいます。敵動隊がかなり厳しそうじゃな。本体の兵を割いて救援に向かわせろじゃ。
撃ち取った。秀吉の狙いはあの砦から小牧山城への進撃。この小幡城を攻める部隊はおとりか。技術を持って葬る。忍びだと待ち伏せか。この状況を打破するにはあの忍びを追っ払うしかない。家康の姿が見当たらない。小幡城にいるものと思った。さあこの忍びを取り戻したら何か策を用意してくれるかもしれない。よし無事か。俺も合流しよう。また無茶をさせてしまったか。友のため危険を顧みず突っ走る。冷たく見せて熱い個人だ。つまらぬ敵だ。もう終わりか。クズどもだ。もっと手柄を上げる。上を狙う。的確な指示だ。義継は本陣奇襲を予測していたのか。この忠勝にお任せあれ。敵軍を果たす。ままならぬ。世はもうこの戦は降りるぞ。不埒者は伊那の弓から逃れられません。んだけ分かっている。伊八がお相手申す。開門。相手は東国無双の御家筋。ご詰めを回して止められる流れではないな。俺は諦めん。すぐに本陣の守りに加わる。
や無用ですぜ。お相手しましょう、お嬢さん。ビスト任せておけ。兵を咲きすぎてまったか。まあこの程度なら俺が何とかしましょう。絵にも見よう。うっとうしいのだよ。愚か者が責任を果たす。治療最速並ぶものなしだな。あなたが引き付けられたか。とっと見よう。となればこの戦ここまでよ。解剖潔い引き際戦果は十分というわけだ。ここで逃げられては勝敗がつかぬ。家康を追い打つのだ。こう任せる。六道の辻が見えてきたか。やつならこの程度の功は当然だ。己の実力を秀吉様に誇示したというわけか。クズどもが秀吉様を相手にここまで戦えるのは天下家康だけだ。マジの家康マジバレ。おじきが一目置いた理由が分かったぜ。秀吉様の脅威今ここで覗く。秀吉殿への準備だけあったれ。誰ぞ最善が見えておらぬな。ようやっとれ。いきなりはわしの誇りじゃ。クズどもがせい救援コウ。六道の辻が見えてきたか。その優しさが、いや、いい、ありがとう。この戦勝つには勝ったが、武名を挙げたのはむしろ家康か。警戒すべき存在だな。味方となれば家康以上に頼りになる者はいないのも事実。まあとにかく家康が強えってのは認めるしかねえな。秀吉様が家康のもとに出向き講和を申し込んだ。これが何を意味するか分かるか。そりゃあれだ、家康が味方になりゃおじきの天下だからじゃね。俺は別の見方をしている。秀吉様はそれだけ家康のことを信頼しているんだ。秀吉様には実施がない。後継者候補の秀次様もご養子となれば、秀吉様の作った世を安定させるには家康が秀吉様の支えとなる必要がある。家康を支えにだと。何バカ。俺はな、清正、秀吉様と直に話し約束したのだ。俺たちが秀吉様を支えてみせると、秀吉様が俺たちを差し置き敵である家康を頼るわけがなかろう。ちょっと待て三成。
てめえ何勝手におじきと約束してんだ。お前は秀吉様を支えるつもりがないというのか。そういうこっちゃねえだろ。俺たちはいつも一緒にやってきたじゃねえか。最近てめえ一人だけおじきにべったりでよ、よくわかんねえことこそこそやってよ。嫉妬は見苦しいぞ正則。てめえぶん殴れガチで。やめろ二人とも。俺たちが喧嘩をして何の意味がある。おや勝ったってのに何です、このギスギスした雰囲気は。いや何でもない。行くぞ正則、少し頭を冷やせ。貴様何の用だ。これは怒られるとは心外ですな。決裂を防いでくれた礼を言われるんなら分かりますがね。礼を言う、これでよかろう。やれやれ、仕方のない御仁だね。